れちゃんのスラットです。今日はですね、新環境えぐいデッキが流行ってる、なんでこんなんで勝てんのやっちゅうことで、こちらのねエレジェイミラーデッキやっていきたいと思います。はい、やばいですね。もうなんだこれっていう、お前守る気ないやんみたいなね、防衛全部大砲かっていう、あっち食いと大砲かっつって、どうやって戦うんちゅうね。もう本当にチンパンデッキがね、幻覚が流行ってます。はい、ということでやっていきましょうか。なんかね、エレジェイミラーでもう他なんでもいいよねみたいなデッキが半分ぐらい環境のね半分ぐらい占めてるんじゃないかなっていう、まあ半分言い過ぎですけども、本当にそんぐらいね使われてるイメージがあります。めっちゃ流行ってます。はい、なんでもいいらしいですね中身。まあ、僕はね今回クエイクでやるんですけども、まあ、このクエイクはライトニングだったりとか、まあ、ロケットだったりとかで、なんだダクプリ、あちくいじゃなくてねダクプリでやってる人もいたんですよ。でダクプリだったらね、対空もエレジェイと、なんだもうエレジェイしかないわけ、言ったらトルネと、けどラバクロとかにね勝ってるっていう、いやなんでエレジェイチンパン大成功したんかっつって、いやマジでね、いやなんかすごいよね、尖りに尖った、今までだとありえないね、なんだこのデッキみたいなのがもう普通に強いっていう、もう時代なので今は。よいしょ、わあこれちょっとめんどくさいな。いやめちゃくちゃいい、めちゃくちゃいい。え、なんだこの攻めも、相手の天才か相手の攻めも天才かもしんないこれね。普通こんな攻めしないよね、天才だなこれ。なんかね、クラロワがチンパン化としてる気がした、気のせいかもしんないんですけど、なんか怖いですね本当に。カードパワーというものは、エレジェがねマジでバケモンらしいですね。中身何でもいい。はい、まあでもこのねエレジェデッキで毎回入ってるのがねやっぱ大砲なんですよね。そうだからちょっとね、最近もしかしてあなたですかっていう犯人がね大砲なんじゃないかなって思ってますね。そう、大砲はちょっとねやばいことしてると思ってます。消えたい、よし耐えました。いやー痛いー。まあエレジャイとアッチクイと大砲しかユニットいないんでね。そう、まあ小物はエレジャイで全部ウッパー、硬いのは、まあ、大砲アッチクイで何とかしようっていうデッキですね。はい、あこっからはねオランタンですよ。まあ、エレジェイミラー、エレジェイミラーで頑張っていこうか。頑張れなかったらもうどんまい。もうすごい、よいしょ。まあ俺のこの防衛方法もすごいんだけど、相手の攻め方もね、もうどこぞのヤクザっちゅうデッキをしてるね。いやすごくないこれ、こんな時代ですよ今のクラロ。ふふふ、こわちゃくいで守れそうだな。おー、さあなんかめっちゃ入ってんな、めっちゃ入ってるけど大丈夫それあれもしかして対戦って終わりのお知らせかこれ、終了のお知らせだなこれ。パッキンしてくんじゃねえのかですよね。おいからの、これ大砲2個置いとけばこれ金気度だかんない。おい、いやマジでよくわかんないでしょなんで勝ったかもわかんないし、間のなんかプレイもすごいヤンキーだし、これで40トロもらえるし、もういろいろと意味わかんないでしょね。でもこういうのがね今すごい流行ってるので、まあ今シーズンもまだまだ長いので、こういうねもうほんとエレジェイミラーなんだ、エレジェイ2体出すだけとか、もうこういう敵に対してのもう完璧なるメタがね早く生まれてほしいものですね。それこそねペッカとか、まあ施設ザッピーロイとかはものすごいメタだと思うんですけど、それだけだとねなんか足んないのかな、わかんないけど、異常にエレジャイが流行ってるので、そうもうちょっとねなんでっていう、減ってもいい気はしてるんですけどね、異常ですね本当に、そんな強いんだっていうマジでエレジェイミラー一得だけデッキ。はい。こんなもんだってケツエレジェイしてね、逆サイエレジェイしとけばいいやろ、みたいな。いやー、めんどくさ。トレーニングします。さあ、ということで、もうこっからって、考えないっすよ、あんまクララ。エレジェイ出して、
まあ、ある程度は許容ですよ。こんなんもある程度というかもう許容以外なんでもないね。まあ、無視です。はい。で鹿島エリジアやってクエイクーツが、まあ、迫撃解けたところで、おお独特の位置来たね。いいね、エッチ来たね。これはなんなら捨ててね、この2周目エリジアで勝負つけたいなっていう。このだって2周目のエリジアに対して相手はね迫撃表がないわけですよ。はい。まあ無理回してきたらクエイクでしばけばいいんだね。そう、これですよ、これレベル16だからね、いかついからね。あーもっといかちいの来た。でもさあ、いやー着衣いいね。これは苦しいぞ。結構入るぞ。16だぞ。いや天才。たまたま、これたまたまです。今の今のマジでたまたまです。いやー着衣強っ。これはねもうアドがすごいです。今アド中アドがね今ものすごいんですけども、こういうとこもね冷静にケツオヤジ。はい。で、まあ、間違いなく防衛迫撃を使うんですよね。どうしようかな。クエイク、クエイクで突破するパターンもあるんですよね。か、イレジャイからの、まあ、もう一回クエイクでもいい気もするね。うん。あれで火力ないしね。デッキの。さ、イレジャイからの、クエイクでいいんじゃない？あの辺はね、トルネカなんかでしばきたいな。あ、でも、エリババ、あ、待って。親父がすごい。タワーに行ってる。しかも、13にタワーが行ってるから。16で。ああ、ものすごい、ものすごい強いね。終わりです。はい。勝ちました。親父をね、2体出すだけです。で、防衛な優秀なね、大砲と、あちくいと出しとけば、勝てます。はい。でもね、頑張ってくるんですけども、こんなん全部トルネで終わっちゃうんでね。うん。そう。で、こうなったらもうね、急に守んなくなっちゃう。ここまで来たら守んないよね、言って。わあ、すごいな、これ。LJ3 周目。なんなら4周目まで狙えるよ。はい。まあ、なんて言えばいいんだろうね。流行んないでとも言えない。もう流行ってんすよ、これが。どういうこと？これで7000っすよ。今僕のうまかったプレイを説明してくださいっていう話なんですよ。エレジオ2体出したとこかな。うん。ってなるわけですよね。やばいです。今シーズンマジでやばいです。本当に。どういうこと？助けて、誰か。まあ、シーズン序盤なんでね。みんなが強化されたエレジオに使いたいから使ってるだけだともう祈るしかないですね。本当に。こんなんでドラが上がったらね、たまらんすからね。さあ、アーチャクイーン。なんかアーチャクイーンもちょっとね、気持ち増えたね。エレジオに強化でかな。相性がいいのか。さあ、ゴースドン、メガランも増えましたね。まあ、メガランは全然いいか。さあ。で、ここはね、ゴースト金起動したいな。いや、めっちゃ来ちゃった、君。さあ、金起動美味しい。で、メガラムかな、これ。別にラムでもメガナイトも来たらもう LJ パーンって出せばいいんで、僕。あー、これちょっとトルネで耐えちゃおう。あ、待って、トルネが下手すぎる。ごめんなさい。マジでちゃ、人技？人技か？なんだ。あんまクエイク打ちたくないけど。さあ、まあでもこれはね結構いいっすよ。スケも挟んであげながらね。あ、ババがね強くなってんだ。エリババは強化されてないけどね。あの黄色いババはね攻撃速度が 7% かな、上がったんですよ。そうだからちょっとね気をつけなきゃ。あ、殴ってくの早いなっていう。気持ち優秀なババになってますね。はい。これ相手エリジャイ咲いたんで、エリジャイじゃない、エリババ咲いたんで、ハシマエリジャイ一本も結構熱いんですけども、一旦冷静なね。あ、着衣もいるんでね、普通に守られちゃうかな。あー、まあこれはもう組み得じゃない。うん、まあ組んであとはもう見届けることぐらいしかできないんでね。さあ、ここちょっとウッドでね延命しながら、あー、エリーババヒースピーうまいね。これ一番やられて辛いですからね、僕。いやー、まあここでね使ってくれたら美味しい。さあ、タイです。まあ、今回は、エリババを持ってるので、相手がね。
なかなかエリジアを刺すのがむずいかもしれないんですけど、まああの、あんま考えない方がいいっすよ。はい。あんま考えずにやった方がいい。ちょっとだけいい防衛をしてる気がする。これロケットとかあったらね、リボンロケット打てばいいんですけど、まあ、ロケットじゃないんで、まあ、無理せずね。はい。エリジアでも回転範囲でね、すぐ回ります。はい、こんな感じで。でも相手のエリババはね、そんな回転早くないんでね、すぐ回んないんです。ということは、熱いです。いや、いいよ。いいんじゃない？頑張ってるよ。で、ちまちま削って、ちまちま削って、クエイクでも削って、ふい。大砲置いとこう。ちょっとだけね、一瞬守りの構え。エレジャイ。もうこれを繰り返していきますね。いや、まあ、陸に対してのね、大砲の防衛力はね、まあ、若者の言葉で言う、パネーってやつですか？そんな言葉使わねえか？マジで、でも、防衛がいかついっすね。よいしょ。さあ。まあ、これ、クエイク打っとくか。まあ、右サイドじゃん。左サイドもよかったけどね。さあ、ちょっと。ちょっとだけね。あの、防衛がね、大変なんですよ、この時。ちなみに、まあ、キング起動できてると、あら、まあ、すごい、エレジャイ16。頑張るね。はい。これもあれ、圧着用エレジャイで受けるといいっすよ。これビリビリするんでね。で、これヒースピあるんで、そうっすね、一旦ステイかな。で、こういうのも困ったらね、ぶっちゃけエレジャイでいいと思うんですよ。で、逆サイも来そうなんでね、逆に出しちゃう。お散歩、お散歩、つって。はい。で、ウッドで下げて、まあ、この後のボヤね、もう一旦ね、お散歩すればよかったんですけど、まあ、ええやろ。ヒゲオヤジタイム、ヒゲオヤジタイム。ヒゲオヤジタイムして、もう一回ヒゲオヤジタイムしよう。はい、エレジャイで耐えてただけ。耐えてただけで勝つ。なんだこれ、おい。いや、でも、本当に強いね、これ。ちょっとびっくりしたわ、今。マジで。こんなんで勝てちゃうんだね。まあ、圧着衣の強さもあるけどね。そう、でもこれ圧着衣じゃなくて、ダックプリの方でも全然強いし、ゴルナイでも強いし、何でもいけるみたいなんでね。はい。なんか、スケドラもいて、ダックプリもいてとか、なんかいろんなバージョンがすごいあるみたいなんで、ぜひね、騙されたと思ってこう使ってみてください。はい。本当に、びっくり。なんだこれってなっちゃうんだね。さあ、トルネードがなくて、ちょっと下手くそな大砲なんですけども、お許し願います。はい、今回の相手はホグー。2.6 ホグですね。2.6 ブーちゃんは、まあ、あんま考えずに、ちょっと近起動したいですね、序盤に。近起動してしまえば、まあなんかあとはエレジャイ出して、エレジャイ出してクエクって勝利だと思うので、まあ、スケ来たらまあ透明になるか。からの、びっくりエレジャイ。びっくりでもねえか。さあ、で、まあ、ここでクエイクね、打ってもいいんだけど、相手も上手いので、位置がね、これ、エロいの。そう、だから、まあ、一旦こういうとこは無理せずね、相手すごい掘ってくんな。やるなって言うとこか。あー、こいつ、分からせます。はい。気持ち激しめで言うと、潰します。はい。クエイクです。多分ね、2手のコグって、エリジャに相性がいいんですよ。多分というか、これはガチですね。はい。なんですけども、このデッキだとね、まだ話が変わってくるぞ、主。芝居太郎かつってマジ。うん。もうコスト使え。あ、待って、俺、近畿道してると思ってたな。まだしてないのか、これ。やべ。ほら、もうあえてね、勝ったと思ってる、これ。どうしよう、置きたいようかな、これ。もう一回レジェ行きたいね、これ。もう一回レジェ行きたい。大砲が壊れたら熱い。やるなって言っといて、いや、回んのかな？いや、超高回転で回してきそうだけど、うれい！いや、でも回しそうだな、こいつ。防衛うまそうだもん。いや、でもこれで、クエイクって、あ！皆さん、来ました！おーれい！泣けわめけ！ほら！おいしいな、これ。これやばいね。こういうことでしょ。これってね、もう正当防衛っすよ。ね。やられたんだからやり返すしかないよ、そんな。
もう後ろからおっちゃん流しておくか。でもスタンプちょっと多すぎてね、大変なんですよ、こっちも。あー、静かになっちゃったね、相手。静かになっちゃったね。あんまやんないんだけど、ちょっと今日だけ。あ、デッキがデッキだから今日だけ。よいしょ。ないとこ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 。よろしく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 。やばい、変な動画。待って、ガチでこれ。あ、ほんと違うの、これ今聞いて。ガチで芝取るんじゃない。あの、俺はそこまでやんない。スケルトン出しただけ。やばい、待って、5タップ。やべ、待って、やべ、5タップが。ちょっと待ってくれ、やばい。待って、ほんとに。俺いつもこんなことせんのんよ。ちょっと待って、やばい。え、なんでラグ、うわ、やばい、電波が。あ、危ない。待って待って、なんで怖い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 よ、なんでだ。ちょっと待って、まあ、こういうなんかあるんだかな、なんか調子悪いな携帯の。うん、しょうがない、携帯の調子がいいんだよ、赤取るねみたいなもんだ。はい、運が悪い。 OK、 ナイス。うい、あのね、本当に携帯の調子が悪いのはもうしょうがないんでね。はい、どうにもできません、よろしく。さあ、これ勝てばね7-1です。はい、エレジャイン出して大砲置いとくだけで7-1ですね。まあ、でも最近なんかこの大砲助ウッドコンビ。コンビっていうの、トリオっていうの、なんか3枚セットがね、やっぱ壊れてるよね。なんかどのデッキにも入ってる気がするな。よいしょ。だから、まあ、スケを加砲、大砲を加砲すべきですね。ウッド加砲されたんでね。あ、まあ、同じようなデッキだな。なんか2個ぐらい前か。何個前かの。これだって出してね、ペック来て泣くぐらい。かやばい、待って、ペッカだけ、あ、やペッカ来た、やばい、どうしよう。ちょっと待って、ペッカは話が違う、違うなり。ちょっと待って、本当にやばい、本当にやばいんだけど、まあなんとかなるもんなんだよね多分。俺キング軌道狙っちゃうからね。あ、ちょっとね、ババの攻撃速度速くなってるんでね、ちょっとだけ怖い。うわ、ちょっと早い。誤差か。いや、熱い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 、スケルトン強っ。さあ、ペッカです。いや、ペッカだけは、ちょっと話が違うねんな。いや、わかんない。でも、勝てるな。だって、1周目のおじさんに、あいつはペッカでしょ？ 2 周目のおじさんどうやって守ってくんのっていう話になるんで、序盤の間に、相手のゴーストとか言うのでキング起動したいですね、僕は。逆にしなきゃ勝てない。でもすれば逆に勝てる。ただそれだけだ。簡単。あ、来た。美味しいキング起動。あ、なんかゴースト殴るな、これ。あー、ストーカー野郎になってる。やばいやばいやばい、変態変態。あ、直撃そんな可愛くねえだろ、おい。ん？やばい。うわー、ちょっとやばい。ちょっと待てよ。待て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 、ここまで順調に来てんだから負けるわけにはいかないよな。さあ、キング起動をどうにかしたいのだ。いや、これトレネだったな。あ、待って。あ、でも待って、待てよ。ここで、逆サイレジェからの、いや、ペック出せ。これ、ペック出せ。うわ、出さないやつだ。なるほどね。めっちゃ硬えな、プレイ。手堅いやつだ。あ、守れそうだな。うん。よいしょ。いや、なんか、普通に守れんな。どうしよう。ちょっと待って。いや、守っちゃダメだね。緊急度したいっていう話をしてんのよな、俺。ちょっと待てよ、これ。でも、エレジェをやっぱ出して世界を変える以外ね、何もない景色だな。なので、そろそろエレジェを出していきます。これ1周目です、はい。やばい。いや、待って、あ、キングドームもしてないし、あ、これ下手。はい、下手です。さっきにフルパワー使っちゃいましたね。どこでもあります。ペッカーを諦めてください。はい。いや、なんか、ボコボコだったな。あ、多分これは序盤の間にキング起動して、エレジェイからのエレジェイでぶっ刺して、1周目のエレジェイに対応してきたペッカーは、なんか大砲スケウッドで頑張るしかないですね。いや、下手だったな。まあ、そういうこともあります。ぜひね、本当なんかこんな簡単に勝てるんで、皆さんもこれやってみてください。はい。ということで、チャンネル登録、高評価までお願いします。では、お疲れ様でした。またねー。